オースティンはどこ行った？おーい、オースティン？書いた。なんか言ってた。何言ってた？ピンボールやんのかよ。コンチャスカです。ホームスケープ続きやっていきます。なんかピンボールしてるね。ピンボールってさ、楽しいのかな？今度なんかピンボールのゲーム実況やってみよう。多分なんかあると思うんだ、パソコンで。こういう台のピンボールを、こう、リアルに表現したような。まあ、もしくはもっとゴージャスになってるかもしれないけど。探してみよう。ミニゲームが出現したんでやってみます。これやったことないと思うんだけど、このさ、オースティンのアホ面見えるこのちっちゃいの。これ、多分やったことないと思うんでね、やったことあったら覚えてると思うんだ。まあ、多分やったことないやつだと思うんでやってみます。スーパーアホ面。なんかこれ、芸能人でこういう感じの人いなかったっけ？歌手の人。めっちゃ歌うまい人。なんだっけ？忘れちった。なんか、スバルとか、サライとか、サライだっけ？歌ってた人。名前出てこないや、忘れちった。で、これはプレゼント上から取ればいいんでしょ？これ落として、これ開けて、これか？ダメなんだ。今俺正解狙ったんだけど。うわぁ、マジか。あ、わかった。じゃあ、これやって、これやって。で、これをエレベーター代わりにするのか。ははっ。短もう終わっちゃったよ。短すぎでしょ。じゃあゲームやっていくか。現在のパズルレベルは1352です。星が37あります。あ、お会いできてすごく嬉しいです。おお、なんか優雅だな、お前。お、外にキャサリンがいるよ。この後来んのかな。よし、じゃあストーリー見ていこうぜ。新しい一日始める。あ、お休みのところからだ。寝よう。寝よう。スクさん、うちは秘密がいっぱいですよ。そうだね。暖炉の裏の希少品のコレクションから、書庫の隠し部屋まで。そうだけど、掃除がめっちゃ大変で、ここにあるものは日を追うごとにどの子の。ふすみ。次の日。あ、リサだ。配達人のリサだ。今遊びに来てる親戚のパトリックとちょっといい感じになりそうな感じ。おはようございます、ミスターオースティン。ミスタークロフォードからの手紙です。手紙を書いたかどうか尋ねるようにと、あなたが手紙を書いた人で、あの謎の愛称家クラブのやつかもしれない人か。ありがとう、リサ。覚えてますよ。ちょっと待ってください。パトリックを呼んできます。パトリック、パトリック。リサがエリート愛称家クラブからの返事を持ってきてくれました。不自然にパトリック呼ばなくていいんじゃない？来ました。おはよう、リサ。いつものように素敵ですね。あ、頬がまだ赤いですよ。本当に起き上がって歩き回れるぐらいに気分が良くなったんですか？そうだ、なんか差し入れにアイスクリームもらったせいで風邪ひいて寝込んでたとかなんか言ってたんだっけ？私、ジャムのおかげです。頬は単に赤くなってるだけです。運転で、つまり、走っていて、つまり、返事を書きますか？どうしますか？まだ封筒も開けてないんです。入ってください、リサ。手紙を読んでいる間、お茶でもどうぞ。考えていたのと違ってるといいんですが、ねえ、オースティン。間違いであってほしいと思うなんて、生涯で初めてですよ。え、何が？お前は何の話をしてるんだ？リサのことだろ、お前が言ってんのは。どうしたんですか？悪い知らせだとどうのこうの？つまり違います。説明がしづらいですね。どういうこと？説明の必要はありません。手紙を開けてどうのこうの。開けてみるか。じゃあ、上がって。おお、上がった、上がった。お、二人で話し込む。仲いいね。仲いいね。オースティンとキャサリンはこうはいかないよ。久しぶりにキャサリンお家来たと思ったら本ばっか読んじゃってるしさ。全然会話弾まないしさ。オースティンが邪魔者だね。よし、じゃあストーリー続き見よう。手紙を読む。よし、読もう。背景。残念ながら不運な誤解があったことをお知らせしなければなりません。招待状はあなたの栄誉ある先祖ヘンリー教に向けて送られたものでした。やっぱりな、そのひいじいちゃんだかなんだかに向けて送ったやつが超遅れて何十年後かに届いたってことでしょう。ですがお分かりと思いますが、彼に届かなかったのです。残念ながらエリート愛称家クラブはそれ以来消滅しました。そうなんだ。私はクラブのメンバーの最後の生き残りです。この手紙が引き起こすかもしれない失望感についてお詫びいたします。警部マクシミリアン・クロフォードエリート愛書家クラブ会長。そっか。
でもこれパパに黙っといた方がいいんじゃない？すげえがっかりすんじゃない？超張り切って徹夜でさ本の整理とかしてたんだよ。そんな、こんなことってあるんでしょうか。父はクラブに招待されてとても興奮していたのに。でも全ては間違いだったんです。クラブなんてないんです。ああ、父の心が傷ついてしまいます。なんと言ったらいいんでしょう。用意してきたことが無に帰したと。間違っていたらと思っていました。でも慌てるのはよしましょう。まだ望みはあります。どういうことです？クラブは存在しないんです。書庫の修復は徒労だったんです。それに父はクラブについて自慢してきたんです。自慢してきたんです。ああ、そうですね。ミスターオースティン、そう取り乱さないでください。そんなに悪いはずがありません。そうですよね、パトリック。何か考えがあるんでしょ。お前完全にパトリック側についたな、この野郎。そうです、オースティン、あなたのお父さんの気をそらして疑いを持たせないようにしてください。その間にミスタークロフォードに別の手紙を書きましょう。ああ、臨時で復活してくれってことかな。そして臨時に招待してくれってこと。どうやって気をそらしましょう。何でもいいんです。彼は僕たちのどのこの、なんだって重要なところが読めない。どういう計画ですか。全然ついていけません。すぐにわかります。リサ、手紙を書きに行きましょう。中心人物のはずのオースティンがもう蚊帳の外だよ。もうパトリックとリサでどうにかしようとしちゃってるわ。マジかよ。じゃあ続き見ますか。なんかもう二人で話し込んじゃってるし、続き見ますわ。じゃあウィリアムの気をそらす。父にクラブ以外のことを考えさせるにはどうしたらいいんでしょう。言うは安く、行うはがたしです。スクさん、ヒントはありますか。この部屋についてなんかいろいろさせれば。もうだって証拠は結構片付いちゃってんだよね。だからもうあと手つけるとしたらこっちの部屋しかないから、映画についてなんかいろいろ調べさせれば。ラウルに電話したらどうでしょう。彼はメカニックですから。あの映写機の修理の手伝いを頼みましょう。彼と父はいつも嵐のように喋りまくるんです。効果があるかもしれません。そうだね、それがいいよ。うん。おはようございます、セニョール・ラウル。これまで映写機を扱ったことはありますか。修理が必要な映写機があるんですが。オーラアミーゴ、ほとんど車しか扱ったことはないが、映写機はなんとかできると思うぞ。もっと複雑な機械も修理してきたからな。機械っていう字が違うけど、まあいいや。よかった。じゃあビリヤード台も置いて、あなたと父がビリヤードもできるようにしておきます。最近しばらく父が遊びたがっていましたから。俺の心を読んだな、アミーゴ。今週末にビリーを招待してビリヤードをやろうと思ってたんだ。だがそっちでやる方がずっといいな。お、来たな。久しぶりだな、ラウル。お、パパも来たぞ。オーラよし、ビリー、こっぴどくどうのコーナーは。お前に負けても恥ずかしくはないぞ、ラウル。お前、ははははは。もちろんビリヤードだ。お前の息子が代を用意してくれるってな。ははは。ビリヤードをなぜ自分で思いつかなかったんだろう。お前の勝率そんな、もうあれでも読めない。全然読めない。本当にずっと話してんね。あ、動けた。もう画面動けた。ああ。なんかストーリーが進行してんのかと思ってたわ。小話だった。よし、じゃあ続き見るか。ビリヤード台を置く。映画映写機を修理する。まあ先にビリヤード台を置こうよ。ちょっと見たいわ。あ、赤、やっぱこの色でしょ。やっぱ緑だよね。青とかあるんだ。赤、まあいいけど、まあ絶対これでしょ。年寄り2人なんだしさ、そんな変わったものはいらないよ。オラミゴ、有言実行だな。プレイの準備はいいか、ラウル。Q の使い方を忘れてないだろうな。煽るね。アミゴ、最後にセブンスポットでプレイした時のようにはならないぞ。セニョール・ラウル、何があったんです？セブンスポケットって？ああ、長い話になるぞ。最初、ビリヤード台にはポケットが6つしかなかったんだ。だがその時ビリーが本当に夢中になっていたんだ。ということ？そうだな。自分のベストショットがビリヤード台にもう一つのポケットを開けて急ラックに直撃するとは思わなかった。つまりベストショットを再現するために急ラックが必要ということですね。問題ありません。すぐに設置しましょう。どういうこと？急ラックって何？弾をしまっておく台か。
でそこも穴の一つとしてカウントしてそこにも入れるとビリヤード台穴に開ける時代は残念ながらもう終わった。はあ、なるほど。誰がわかる、お前の父さんのやり方、今もうどの子だぞ。もう全く大迷惑だ。台に穴が6個しかないんだよね。でセブンスポケットってことは7個ポケットがあるってことだから、7個目の穴を、まあ、別の台のところに用意してそこにピョーンって弾飛ばしてそこに入れても OK みたいな、そういうことかな。よし、続き読みよっか。急落を置く、気になっちゃうか、これ置きたいわ。うん、へえ、おしゃれだね。おお、へえ、へえ、おお、いいね、いいね、いいね。急落の急って弾じゃないわ、このつくやつだっけ。ほっほっほほ、どれにしようかな。やっぱこれ渋いか。悩むな、渋すぎるな。なんかこれはちょっと赤いからな、まあ、これちょっと丸すぎる。難しい、これだな、一番かっこいいわ。お、やるの、オースティンがやるの。おー、オースティン、誰がそんな風に球を持つの。ボートのオールじゃないのよ。手首を外側に向けて肘を楽にしてもっとスムーズに動かして。オリビアママ詳しい。母さん、母さんもビリヤードをやるんですか。それは知りませんでした。冗談だろ、セニョーラオリビアはウィリアムや俺を認めたくないぐらいに何回も任しているんだ。1ゲームどうです、セニョーラ。ありがとうラオル、でも今はあなたたち2人がやっているのを見ていたいわ。キッチンから椅子を持ってこないと。キッチンから椅子ですって、その必要はありません。ここに素敵なスツールをいくつか置きましょう。スツール大好きだな、この家族。スツールとバーが好きな優秀な羊の家では、家事でもキッチンでもどのこうの、その通り、リビングから持ってどのこうの、もう椅子大好きだからな、わしらは。でもキッチンの椅子の方が快適なのよ。あ、そうなんだ、心配ご無用です。新しいスーツはそれなりに快適です、それなりに。ラウルもう修理にかかろうとしてるけど、ちょっと待って、まだ今ビリヤードやってっから。よし、じゃあ続き、スツールを置く。もうラウル修理のために呼んだんだけど全然修理させないっていうね。うわ、なんか椅子だっせー、これやだな、お尻にカポってはまっちゃいそうじゃない。これ四角いな、これもなんかな、スポって感じ。まあこれかな、座り心地悪そうだけど、これもこれも座り心地悪そうだよね。絶対こっちの方がまだマシでしょ。でもお尻に四角い跡がついちゃうな、まあしょうがない。座ってみねえじゃねえかよ。立ってんじゃねえかよ。まあいいけど。お、打つぞ、肘を上げてボールの横を狙って。横を狙うんだ、おお。いいのか悪いのか全くわからん。そういや、その調子、オースティン。ナイスショット、オースティン。あと数年も特訓をしたらオリビアに勝てるようになるぞ。まあ2勝3敗でな。なるほど。あら、やめてよ、ウィリアム。あなたとラウルが私の機嫌を取って勝たせてくれたのを認めなさいよ。なるほどね。やるね。ジェントルメンだね。ハニー、そんなことをしてたら我々は一生だってできないぞ。本気だったんだ、じゃあ。信じてくれないのか？ならば勝負だ。ラウルと私がお前と勝負する。簡単にはいかないだろうが。じゃあ息子にビリヤードのやり方を教える準備はいいか？喋ってる間ずっと打ってるけど、オースティン。かっこいい姿を見せてくれとか言ってた今。久しぶりだからちょっと腕が鈍ってるわね。あのショット本気でどうのこうの。だったらラウルとわしは球の持ち方も分かってないことになる。オースティンがどっか行っちゃったよ。話聞いててやれよ。じゃあ続き見よう。ビリヤードの試合をする、試合するんだ、よし見ようぜ。映写機の修理の合間にビリヤードかと思ってたけど、こっちは先、オリビア一休みするか。いや、まだやってもねえだろう。お、またダメだった、どうのこうの、読めなかった。ママの勝ちっぽいな、この雰囲気は。おお、入れた、ラス1だ。
入れたらもう一回やっていいんだよね。おお、入れちゃった。マドレミア、セニョーラ、無理だ。買わない、来ないってことか。うまいんだね。ハニー、フェアじゃないぞ。ラウルと私はプレイするチャンスすらなかったんだ。一方的にパーフェクトゲームでやっちゃったってこと？最初の一番初めのブレイクからさ、もうどっか球一個入っちゃって、そっからずっと打ってたの？そんなんずるいわ。あ、ごめんなさい、ビリアム。つい夢中になってしまったわ。もう一戦やる？鬼か。我々にもう一度突っ立ってお前が勝つのを見ていろと。いや結構だが、オースティンにいくつか教えてやることはできたな。ああ古き良き日々のように。このポスターを覚えているか？黄昏の決闘。この映画のチケットを2枚失ったんだ。ラウルがお前と参戦して少なくとも一勝する賭けをしたせいで。あらウィリアム、昔集めていたそんな古い映画のポスターをまだ撮っていたの？それはロマンチックね。すごいですね父さん。このポスターを壁に貼りましょう。ホームシアターにいい雰囲気を加えてくれますよ。母さん、そんなプレイの仕方はどこで覚えたんですか？大学時代ちょっとだけビリヤードのどのコンドだったのよ。ちょっとだけだったのは、他の部員がお前の母さんに負け続けて、もう本当にパーフェクトゲームばっかして一人でずっとやってたからだぞ。ってことかな。会話終わりかな。ちょっと手紙が、おなんだ、電話だ。もしもし、家メッセージを伝えましょうか。ドラッグストアに11時。怪しい取引してるなオースティン。ちょっと手紙がうるさいんで手紙読みます。誰だこいつ、変な顔してる。ルイージ・カランボールセブンスポケットオーナーだって。何これ。こんにちは。記憶するところではあなたは最近ビリヤード台を注文なさったかと存じます。プロへの復帰を考えているのでしょうか？だとしたら大ニュースです。オリビアが当店の次回のトーナメントに参加して、次世代にビリヤードの何たるかを教えていただけることを希望します。きっと壮観なカムバックになることでしょう。え、オリビアママそんなにすごいのか。スカウトが来るほどだったのか。まあそりゃそうか、パーフェクトゲームやっちゃうぐらいだから。現代の本はどれも同じに見えます。それでも読むのが面白いんです。あ、そう。よし、じゃあ続き見よう。ポスターを掲げる。もう映写機全然やらないっつね。ああ3枚もあるんだ。あ、へえ、あ、渋いね。古いポスターはどこか魅力的なところがありますね。それとも、なんて言うんだろう、教習的になっているだけでしょうか。まあ、要はエモいってことですね。うん。どの映画の公開も当時は大事件だったんです。今ではしょっちゅう公開されていますから。あ、スクさん、父さんみたいなことを言ってしまいました。でも過ぎ去った日々を懐かしむには私はまだ若いです。それにやることがもっとたくさんあります。祖父は映画に夢中だったんです。両親もそうです。私もいい映画は好きです、多分。うん。映画への情熱がうちの一族にはあるんです。お前にはあんまりない気がするけど。オッケー。あれ、いつの間にかここのテーブルこんなかっこよくなってたっけ。こんなかっこいいテーブルあったっけ。油の中植物どの子の分かりっこない。私は菜食主義者じゃない。そうか、こんなかっこいいテーブルあったっけ。まあいいや、続き見よう。おっと、いよいよ映写機を修理だけど、どうしよっかな。次回にしよっかな。うん、次回にしとこう。もうラウル呼んで遊びしかしてないっていうね。というわけで今回はここまでにします。次回はこの映写機を修理するところからかな。いやー、それにしてもあれだったね。今回パトリック全然後半活躍しなかったな。それにしてもあれだったね、やっぱり愛称化クラブもうなかったんだね。まあなんか怪しい団体じゃなくてよかったけど、昔の手紙が間違って届いちゃったんだ。これどうなるんだろう、この話のお家。絶対パパ最後には秘密知っちゃいそうな気もするんだけど、まあそこまでのドタバタ劇ってことなのかな。ちょっと気になるね、今回のストーリー。よし、じゃあそんな感じでまた星貯めて次回収録しようと思います。それじゃあまたね、バイバイ。